それではやっていきましょう。クリア率は約 12% なんだぜ。私に触れると火傷するぜ。いろんな意味でな。なんじゃこやー。え、これどうやって進むの？どこか隙ついていけばいいんじゃないか。なるほど。手隙なんかあるわけねー。霊夢今だ。うおー。無理やー。タイトルに普通に答え書いてあったね。動くなってそういうことだったんだな。ちょっとでも右をしたら、マサラータウンに、さよならバイバイ。俺はこいつと、旅に出るー。ピカチュウだろ、なんで月光がだ。え、知らないの？次のアニポケはピカチュウが大木戸博士のところに預けられるんだよ。ピカチュウ大困惑だろ。しかも視聴者も全員ムンクの叫びみたいな顔になるか、大爆笑するかのどっちかになりそうだな。あ、ポケモンの話してたら終わっちゃってた。相変わらず全自動は雑談ばかりだな。昨日の動画でも私の曲が聞こえないってコメント多かったし。それではこのコースを作ってくださった方、ありがとうございました。ありがとうございました。それでは次のコースへ行きましょう。4秒、すごい。はい、それではやっていきましょうか。クリア率は約 8% なんだぜ。プリンセスピーチキャッスル、ピーチが主役なのかな？そうっぽいな。ピーチといえば貴婦人、ということで。貴婦人霊夢の出番ザンス。出たな、うさんくさい貴婦人ランキング第1位やろう。ふふふ。私の名前を教えてやるザンス。私の名前は、違うザンスー。ナイス SE。まったく、新米 SE に任せた私がダメだったザンス。てか完全にお前ザンスが普通になってるが、前までザマスとかなんとか言ってただろ。時代は変わっていくザンス、ザマスの時代は終わったザンス、今の時代は。新米 SE、ちょっとこっち来ーい。なんだい、文句あるんか。まったく持ってありません。月光画の SE を入れてくださりありがとうございます。お前弱すぎだろ。もう、マリサが喋るから死んじゃったー。私関係ねえ。霊夢、そろそろクリアしてほしいところなんだが。それが人に物を頼む態度ですか？まったく、恥を知りなさい。霊夢、視聴者さんに前霊夢をボコボコにしていいか聞いたよな。ああ、そんなことありましたね。その動画のコメントのほとんどが、お前をボコボコにしろってコメントで溢れ返ってたんだぜ。え、ということで霊夢、今からお前を、ボコボコにしてやる。マリサ様、ご勘弁を。いやあ、ふん？ふう、すっきりしたんだぜ。さて、霊夢が死んでるし、ここで一つお知らせしておくか。昨日の動画でこのバカがはしゃいだせいで、私の歌が聞こえにくいというコメントが多かったので、動画の最後におまけとして流させていただきます。は、私は一体何を、忘れてた方が幸せだと思うんだぜ。ほら、グッパ来たぞ。これは一気に飛び越えるしかなさそうですね。行くぞーって、ギャー。ふふふ、ピーチの状態で行けばゴリ押せます。なぜゴリ押し前提なのか。さあ、行くぞー。ゴリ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 キーゴリゴリキーやめー。クッパ、本当にすまない。所詮クッパなど、ゴリゴリ民族の敵ではないのですよ。正々堂々と戦ってからそういうことを言ってくれ。それではこのコースを作ってくださった方、ありがとうございました。ありがとうございました。それでは次のコースへ行きましょう。それではやっていきたいと思います。今回は新着コースからやっていく関係で、クリア率は 0% なんだぜ。ドリ。おお、最新アップデートのやつだね。初めてやるが、かなりの迫力だな。タイトルもドリルって書いてあるし、これがたくさんあるコースなのかもしれないね。右には行けなさそうか。とりあえずあの土管に入ってみましょうか。の前に隠しブロックの確認と。さすがにないだろ。ではお邪魔します。やはりこのコンボみたいなのが多そうなんだぜ。挑戦者0人ってコースだと、簡単なのか難しいのかわからないから怖いよね。今のところ鬼畜って感じはしないが、もしかしたらここからさらにヤバくなるかもしれないんだぜ。ご安心を、天才だからとか言うなよ。そんなこと言いません。秀才ですから。意味一緒だ。てかこれ結構難しそうなんだぜ。と言いつつあっさりクリアしていく霊夢ちゃん、かっこいい。なんかこっちにありそうな気がするし、行ってみるか。マリさんくん、虫はいけないよ。あまりにお前がうざすぎてな。このパウブロック持っていくか。こんな無意味なところに置いてあるってことは意味あるんでしょ？ということで持っていきます。地味にぐだってたな。それはご愛嬌です。こっちに何かあったりするかな？隠しブロックは、やばいやばい、危ねえ。わ、私生きてるー。下にもう一個ブロックあって助かったが、相変わらずヒヤヒヤプレイなんだぜ。あ、これもやばいので一旦戻ります。では行きましょう。気をつけてっと、ではお邪魔します。では行きましょう。って間違えてパウブロック投げちゃった。バカ、何してんだ。まあまあ、あそこにあるプロペラを取れば解決です。パウがいるところがあるなら解決じゃないだろ。おー、これはまさかー。
では皆さんご一緒に。せーの、ゴー。信じれるのは自分だけです。右側が正解だったみたいだな。ではヘリコプターで一気に飛んでいけないので、落ち着いて慎重に行きます。慎重にと言いつつ食らってるんだが。でも見事ゴール。今回は最後の扉に騙されたな。それではこのコースを作ってくださった方、ありがとうございます。ありがとうございます。そして今回はこの辺りで終わります。ご視聴、ありがとうございました。ありがとうございました。おまけだよー。Thank you.